エクスペディショングアラニー、今日がですね、ラストの7日目となります。今ですね、イーストインドは、最終ステージの、トレッキングに入っています。で、この最終ステージなんですけれども、関門時間があります。これのゴールが、日本時間の、9月25日深夜ですね、1時になります。それまでに間に合わないと、関門となってしまいます。今、ここのセクションが一体どうなっているのか、ちょっと説明をお願いします。はい。チームイーストインド、いよいよ最終ステージに入りました。ここが最後のトランジションエリア TA7。そして、この青じゃない、緑色の部分がトレッキング部分で、ここ今進んでまして、で、ここが、最終フィニッシュ。で、日本時間の、この後深夜1時がタイムリミットとなっています。現在、ここまで来てますが、このセクションですね、この後まだチェックポイントいっぱいありますが、ショートコースになったチームは取らなくていいチェックポイントが5つあります。まず、ここの3つと、ここの2つ。これは、ショートコースになったチームは取らなくてもいいという状況です。ここの、セクションの所要時間、ショートコースのトップクラスだと、上位のチームだと6、7時間で通過していると。で、フルコースのチームだと、大体、7時間から10時間ぐらい。トップ、優勝したアバヤチームだけはなんか4時間で抜けたという驚異的なタイムが出てますけれども、一般的にはですね、ここのセクションは、ちょっとナビゲーションが難しいということを言われてまして、映像で言うと、公開されている映像ではこういうセクションになっています。非常に小道も多いということで、特に夜間はナビゲーションが難しいというふうになっているようです。ちなみにですね、ここの部分でですね、4位になったエストニアのチームがですね、なんとこの CP86 という、これからイーストインドが向かってる、次に向かってるね、今向かってるチェックポイントですが、ここで1時間ぐらい迷走したという事態が生じてます。SNS 上ではですね、エストニアチームは GPS アートを描いているなんていうふうに、ちょっとね、揶揄されていましたが、こう舐めて書かれないような、セクションになっています。えー残りあと9時間ほどですけれども、チームイーストインドがこれから、ちょっとね、このちょっとナビゲーション難しいセクション入ってきてます。今現在、ここまでの間ですでに4時間が彼ら経過しています。あと9時間大丈夫なのかというところですが、今のところこのセクション、彼ら夜中なんですね。時差13時間あります。これから夜明けになってくるので、日が出ればですね、明るくなればナビゲーションは極端に優しくなるというかですね、暗いと極端に難しかったという状況の中で、これからは、状況は良くなると思いますので、無事に、制限時間内にゴール、できることを期待したいと思います。